ゃあなんで YouTube を始めたかっていうところなんですけれども、うん、もちろんですね、私あの AWS の情報を勉強している中で、はい、情報は無数にあるんですよ。もういろんなサイトがあって、英語版のサイトなんかも一生じゃ読み切れないくらいの量はあるんですけど、ちょっとなんていうか、何から手をつけていいのかわからないかなと迷っている方も実はいらっしゃるかと思うんですね、はいはい、そういった中で、私自身がちょっと動画の方で AWS の、有料動画の方を、はいはい、まあ、購入したことがありまして、はいはい、すごいいいじゃんと、はいはい、俺こういうの待ってた、こういうの欲しい、でも世の中にないですねと、うん、これから動画の時代ですよ、 5G の時代だったり、動画で学ぶことがまあ主流になるだろうなと、その時あの直感して、信じているんですけれども、はい、その中で絶対量が少ないかなというところがありまして、今市場の、はい、AWS で動画で情報発信している方、おそらくまだまだ少ないかなというようなところですね、はい、無料だともっと少ないと思います、うん、有料教材はいっぱいあると思うんですけれども、はいはい、そういった中で、どんどん無料で発信することによって、多くの人に見てもらえて、黒川って誰だと、うん、なんかあいつなんかね AWS の情報発信してるらしいぞというところで、影響力というところですね、うん、こちらは意識してますね、うん、で AWS で、AWS エンジニアといえば誰だろうと、はい、想像したときに、あ、そういえばなんか、なんかセンス持ったアイコンのやつがいたなと、こういうところで思い出して、もらえれば、またなんて言うんですかね、まあ、会社に縛られずに、うん、個人で活躍するフィールド、どんどん広がっていったりしますし、はいはい、AWS といえばこの人ってね、なんで、またね、Azure といえばユートさんみたいな、なんかそういった、なんていうかな、その、サービスと個人が紐づいて、はいはい、活躍できると、なんて言いますか、有利になると言いますか、っていう感じです。って感じですね。なるほど、なるほど。ありがとうございます、はい。ポジション取りは大事だと思います。大事ですよね。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。で、はい、もう今、ちょっと話も出たんですけども、話出てないかも。YouTube って、その始めた理由としては、さっき の、会社に縛られない的なところが、まあ、主な理由です。そうですね、もちろん会社に縛らずに生きていける力を手に入れたい、うん、というのと、やっぱり自分が欲しかったものがなかったから自分で作っちゃえば、うん、YouTube でですね、まあ、AWS の動画情報を発信している人はまあいないですよ本当に、うん、フリーランスの方でもまあどんどんね発信してた方いるんですけれども、はい、やはりまあどうしてもビジネス的なお話だったり、はいはい、技術情報を深く突っ込んで発信している方、うん、まだまだ少ないかなというような印象ではあります。 そこで、まあ、やっている身からするとすごい大変なんですよね、間違った情報を伝えるわけには無料といってもいかないですし、編集も、まあ、トークよりは若干コースかかったりしますけれども、はいはいはい、だからみんなやってないんですよね。うん、まあ、基礎的な動画編集のスキルも学ばなきゃいけなかったり、私ゴールデンウィークから始めたんです、今年の5ヶ月前ぐらいからですね。その時はゴールデンウィークもうフルに使って動画編集のスキルを学んで、もいきなり7本ぐらいの動画を作って、はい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 、ロケットスタート発信みたいな感じでやったんですけれども、それぐらい大変だったりしますので、はいはいはい、まだまだ人が少ないです、うん、少ないところにはまあでも需要はありますっていうところで、ね、そこにうまく時代の流れ、クラウドの流れですね、すべて組み合わさって、私は AWS で YouTube で技術情報を発信している決断ね、はいはい、至ったわけですね。なるほど。その技術情報、あれ調べるのと、まあ、動画にするのと、なんか2つなんかステップがあると思うんですけど、はい、2つ合わせて大体どのくらいかかると思うんですか。そうですね、私以前 Docker シリーズ、はい、今から追いつく Docker シリーズみたいなものを作ったんですけれども、うん、時は、やはりそのかなり工数はかかっています、はい、まあ、1本の動画、8分ぐらいの動画作るのに、うん、まあ、大体、まあ、4日5日ぐらいは
かけたりします、ね、時間でいうとまあそうですね、まあ25時間とか26時間とかをかけて8分の動画にまとめるといったような作業をしています。なるほど、大変だ大変ですけれどね、やっぱり、どうしてもあのどっかの情報をいろいろ YouTube で私も調べたんですけれども、はい、何か違うなと思ったところがありまして、何かというとやっぱりみんなそのあんまり編集をせず、はい、画面を開いてこうこうやってこうやるんだよ、コマンドなりをね、まあ、あの喋ったり、はい、ちょっと見づらいところがあります、はい、私目指しているところは、まあ、テレビのようにリラックスして学べる、はいはい、ものを目指してるんですね、なのでもちろんそのこういったあーとかうーとかいうところは全部カットしますし、そうなんですね、動画の構成もこの流れで説明したら一番分かりやすいなというところは、はいはい、まあ、ここに一番時間をかけている、正直編集はそんな時間はかかんないんですけれども、どうやったら効率よく皆さんの貴重な時間を奪わずに学んでいただけるかなというところに、まあもうほとんどリソースを割いてこだわってやっています。なのですごい結構展開が早かったり飽きない工夫をしていたり、今までのその YouTube の技術情報の動画とは一味違うところを目指しています。確かにでもそれはなんか感じますね。なんかあのそうですね、僕も何とかそういうのあげたことあるんですけど、本当にでも画面映してただキャプチャーしてってだけだったんですけど、圧倒的に分かりやすいかなと。ありがとうございます。いろいろね、あのチャレンジの日々なんですよね。はいはい、例えば AWS ラッパーになってみたりとか、ラップを披露してみたりとか、ただ通販番組の司会者になったつもりで、S3 バケットのご紹介みたいな形でですね。いろいろな方面のアプローチから、で最近はニュースキャスターになって、はいはいはい、AWS ニュースの情報を発信しますという形でやってみたりですね、まあ、いろんな工夫をして、まあ、飽きないような、学び方を、これから発信していけたらなというところですね、うん、そこはあの今までと、なんて言いますかね、みんなやっていないことをやるのが好きなんで、なるほど、確かにやってないですもんね、あそこまで、あれだともう売り物ですもんね。あ、本当ですか、本当に、うん、ありがとうございますなんかは自分が好きでやってるっていうのもあるんですけど、ね、無料で見れる、いろんなアイデアをこう組み合わせて、一本の動画にして、うん、まあ、ある意味、まあ、自分の愛すべき作品みたいな形で、うん、並んでいますので、まあ、ぜひ見ていただければと思います。なるほど、はい、よろしくお願いします。